こんにちは、速稼塾の久保です。緊張高まる尖閣諸島なんですけども、1日経ってね、昨日漁が解禁になって少し分かったことがありますので、こちらの放送でもお伝えしていこうかと思います。まあ、中国はね、ご存知のように16日沖縄県沖の、尖閣諸島を含む海域での漁を解禁したわけなんですよね。で、解禁したら爆竹バンバンと鳴らして漁船がドバーッとね出ていくわけなんですけども、その一方で、まあ、当局ではですね、当局っていうのは中国当局なんですけども、なんで当局っていうんですかね、面白いですね、なんかね、尖閣諸島での操業を禁止していたわけなんですよね。まあ、これはね、なんか自分の領土だったら堂々とやればいいのに、やっぱり後ろめたさがあるのかなと思っちゃいます。中国政府は16日、3ヶ月半ぶりに東シナ海周辺での漁を解禁したわけですけども、この海域には日本の尖閣諸島も含まれていて、中国船の領海侵入が相次いでいるため、日本政府は警戒を強めていたわけなんですけども、やっぱりね、ここで漁をするなと、まあ、繊細なところだと、慎重に行けということで、横断幕が市場に貼られていたりとか、SNS でね、漁師さんの方には報告があったみたいなんですよ。で、どうもね、漁師さんのインタビューを見ている限りなんですけども、どうも漁師さんは特にね、なんか悪意を持って漁をしてるわけじゃないような気がするんですよ。ただ、やっぱり育つ環境の中で尖閣諸島っていうのは漁が別にね認められてるんだよみたいなことを吹き込まれていて、で堂々とやってるような気がするんですよね。で、2016年だったか、その尖閣諸島の方に、こうね、漁船がいっぱい出た時は政府に行けって言われたと。で、今回は行けって言われてないから、まあ、そこを避けてね漁をしてるんだよっていうことを言われてましたけども、どうなっちゃってるんですかね。まあ、漁師さんには漁師さんの思いがあったりとか、で中国政府には中国政府の思いがあったりとかするんだろうなと思います。で、漁師さんはこう言ってますよね。尖閣諸島には行けないよと、だって政治問題なんだろって感じでちょっとね、匂わせのことを言ってますよね。で、前回尖閣諸島周辺に行った時は政府から行けと言われたから行ったんだっていうふうにやっぱ言われてるみたいです。漁師の方たちは尖閣諸島に行くかどうかは政府次第だというふうに話していて、今後中国政府が日本との関係悪化を避けるため規制を強化するかどうかがその辺の焦点になるんではないかなというニュースでございました。まあ、これがね、全てを物語ってるんではないかなと思いますよね。まあ、でも本当にね、台湾とかアメリカの牽制のおかげで、こういうふうなことになったと思いますし、とてもね、日本単独ではこうはなってないと思うんですよ。で、それを裏付けるように韓国の方もあれでしょ、日本漁船に、日本漁船じゃない、日本の、海上保安庁の船に、警告を出したわけじゃないですか。なんかその的外れなね。でもあれっていうのは結局中国があんなことやってるから、韓国はそれを真似して日本のことをね、ちょっと攻めてきてるわけなんですよね。で、日本の領土をちょっとでも取っとこうかなとかね、揺さぶりをかけているわけなんですよ。片方では、まあいいですか、これは別の動画でお話ししましょう。はい、じゃあ以上です。失礼します。